日、また明日、また明日と、時は小刻みな足取りを一日一日歩む。ついには歴史の最後の一周にたどり着く。昨日という日は、すべて愚かな人間が塵と化す死への道を照らしてきた。消えろ、消えろ、束の間の灯火。人生は歩き回る影帽子、哀れな役者だ。舞台の上で大げさに見栄を切っても、出番が終われば消えてしまう。白痴のしゃべる物語だ。わめき立てる響きと怒りは凄まじいが、意味は何一つありはしない。